マイクロフォーサーズ機の決定版。はい、どうもこんにちは、ショマです。本日もですね、この車中泊スタイルでお届けをしていくんですけれども、今回はですね、こちらのカメラを紹介したいなというふうに思います。デント、ルミックスの G9 Pro 2と言われるねカメラでございます。実はですね、こちら僕今年2024年の2月頃にですね、実は購入しておりまして、ずっと使っておりました。で、まあちょっとなかなかねタイミングなくてちょっとレビューしてなかったんですけれども、しばらく使ってみての使用感というところをですね、今回この動画で作例も交えながらご紹介をしていきたいなというふうに思っております。はい、またですね、こちらルミックスの S9 も持っておりまして、今ねここ手元に2台あるんですけれども、こんな感じで S9 も持っている僕だからこそというところでですね、 S9 とか S5-2、 そして今後来るであろう S1 の後継機についても最後ねお話をしたいなというふうに思っております。はい、このチャンネルでは日常をもっと楽しむために写真や映像をもっと身近にというテーマでお伝えをしている YouTube チャンネルとなっております。ぜひこの動画いいなと思っていただけた方はチャンネル登録、そして高評価していただけますと幸いでございます。また SNS もやっております。ぜひチェックしてみてください。ということでですね、このチャンネル日常をもっと楽しむためにということでね、やっぱ日常向けなカメラといえばマイクロフォーサーズでしょうというところで、今回ねこの G9 Pro 2を紹介していきたいと思っております。はい、それではですね、今回の動画のトピックに関してなんですけども、一つ目が、まずなぜこのね G9 Pro 2、これをね買ったのかというところですね。そして2点目、この G9 Pro 2のいいところについてご紹介していきたいなというふうに思います。そして3つ目、この G9 Pro 2の気になるところのお話をしていきたいなというふうに思っております。で、最後ですね、 G9 Pro 2、今後どう使っていくのか、まあ、そもそもずっと使い続けるのかっていうところもね、ちょっとお話をしていきたいなというふうに思っております。はい、まずですね、1点目、僕は G9 Pro 2をこれなぜ買ったのかっていうところなんですけれども、理由としては2つありました。1つがですね、僕がスナップ用のカメラをずっと探しているっていうところで、まあ以前の動画にも挙げてる、富士フィルムの X-H2 であったり、そうですね、 GR2 であったりっていうような形で、いくつか、今までねスナップシューティング用のカメラっていうのを試していたんですけども、ピンときてるものがね、まだ見つかってなかったってところもあったので、その一環としてですね、こちらルミックスの G9 Pro 2購入してみたというところでございます。で、このルミックス機に関しては、以前のね S9 の動画でもちょっとお話をしてるんですけど、僕個人としてすごいねルミックス好きで使いたいっていう風にずっと思っていました。まあ理由はいくつもあるんですけども、使いたいと思っていて、その中で、まあ、このね買った当初2月の段階で、今後発売されるであろうフルサイズの、ルミックスの S なんとかのシリーズの、まあ、予行練習みたいな感じで使えればなというふうに思って、ちょっと今回これを買っていたっていうところがあります。まあ、結果的にねこちらのね S9 の、練習にもなっているので、そういった点では、こちらね G9 Pro 2買って練習したところもなんかいろいろ機能を試せて慣れるという意味では良かったのかなというふうに思っています。で、多分ね G9 Pro 2の話をしようとすると、これねよく言われるんですけど、実はフルサイズのですね S5 Mark II とですね、ボディが全く一緒、ほぼというか全くと言っていいほど一緒っていう風に言われています。なので G9 Pro 2が出たのが2023年の10月か11月か、年末ぐらいだったかなというふうに思うんですけれども、賛否両論あったかなというふうに思いますが、僕自身は、すごいいい作りになっているな、このボディのね外観性能っていうところ、ハード面のところは非常にいいなというふうに思っています。っていうのもなんか S5-2 の、まあ、使い回しみたいなボディだよねっていう方もいると思うんですけども、個人的にはやっぱね S5-2 のボディが非常に完成されているってことの裏返しなんだろうなというふうに思ってます。なんでセンサーサイズをちっちゃくしても結局やっぱこの形が一番良かったよねっていうような形で、この S5-2 と同じようなボディを使った G9 Pro 2というふうになってるのかなというふうに思います。まあなんでね、ちょっとマイクロフォーサーズのカメラとしてはフルサイズと同じボディなんでね大きいんですけども、軽さに関してはこっちの方のねレンズとかでも、セットで使っちゃえばね全然ちっちゃくコンパクトに使えたりするので、まあ、フルサイズともちょっと違うかなというふうに思ってます。はい、ということでちょっとねボディの形に関するねちょっと余談でございました。次にですね、この G9 Pro 2のいいところをご紹介したいなというふうに思います。個人的には3つあるかなというふうに思っています。1つ目がですね、とにかくねこちらですね、マイクロフォーサーズのねレンズがね軽くてねコンパクトで優秀なんですよ。ぶっちゃけこのマイクロフォーサーズって多分ね普段僕のチャンネル見てる方あんま知らないかもしれないですけども、要はセンサーのサイズがフルサイズよりも
APS-C よりもさらにちっちゃいセンサーのカメラっていうのはこのマイクロフォーサーズになってくるんですけれども、マイクロフォーサーズでね、あんまり新しいレンズとかもないじゃんっていう風にねおっしゃる方もいるかもしれません。だからこうなんか結構ね、今からこうマイクロフォーサーズってどうなのって思う方いると思うんですけども、これもまた考え方次第かなという風に思っていて、正直マイクロフォーサーズのレンズもうすでにね、だいぶ前にもうシステムとして、ね、完成されきってるんじゃないかっていう風に個人的にやっぱ使ってみても思いました。例えばですけど、このね、25mm の F1.4 っていうね、あの通称パナライカって言われるレンズなんですけども、これも換算 50mm、2倍するのでマイクロフォーサーズは 50mm の F1.4 でこの小ささなんですよ。 iPhone とかとね比べてみてももうこれぐらいしか大きさないんですよ。めちゃめちゃちっちゃい。まあね、ちょっとね、このレンズそのものに関してはまたちょっと次の動画で別でお話ししようかなというふうに思ってるんですけども、とにかく優秀であるっていうところ、そしていやとはいえ古いのって気になるよねっていう方いると思うんですけども、僕が個人的にやっぱ使ってみてびっくりしたのは、このね 25mm の F1.4 ないしこのね 15mm の F1.7、 この2つのレンズって結構古いんですよ。本当にいいレンズであって人気のあるレンズ、今でもねあんま在庫ちょっとね僕も買うときうまくあるかなと思って頑張って探して買ったぐらい、ちょっと在庫少ないんですけども、そんなこのちょっとね古い人気のあるレンズたちもマイクロフォーサーズとしてはこのカメラから初めて入った増面位相差 AF にしっかり対応できているっていうところ、なんでなんていうふうに個人的に使ってみて思いました。普通古いレンズであればなんかボディの性能についてこれないレンズって多いかなというふうに思っていて、それこそね富士フィルムとかもオートフォーカス速くなってきてるんだけど、レンズ側がガチャガチャこうギコギコいったりとか、そもそもちょっとピント合うのがやっぱ遅いっていうのは、いいレンズこそ結構古いものが多かったりもするってところは、マイクロフォーサーズと一緒なので、そういった点も踏まえてかなり、ちょっとねボディについてきてないレンズたちが富士フィルム多いかなっていう印象なんですけど、なんでついてくるんですかねっていう、はい、ところでございます。なのでオートフォーカスはレンズが古いとはいえ、この増面位相差 AF をしっかり使えてるなという感じ、不便に感じるってことは全くなかったかなというふうに思います。そして2つ目ですね、実質ライカとして使えるというところです。まあパナソニックなんでね、ライカじゃないじゃんと言われるかもしれないんですが、まずねこのカメラパナソニックのカメラとしてはルミックスシリーズとして初めてライカモノクロームというね色味を積んだカメラとなっております。なので僕が買った当初で言うと多分これしか積んでなかったんですよね。今だとアップデートで S5-2 ももちろんこの S9 の方にも、ライカモノクロームって入ってるんですけども、当初ね買った時はこの子しか入っていなかったっていうところでございます。そしてまたレンズの話戻ってきちゃうんですが、こちらですよね、この2本のレンズ、ちょっとね赤いポチがついてるかなというふうに思うんですけども、はい、こちらがね通常パナライカと言われるレンズたちですね。パナソニックが作ってるんですが、ライカの認証を受けている、まあ、実質ライカのレンズと言っても過言ではない性能を持ったレンズたちになっております。なんでね一応この子たちもねズミルクスっていうね名前を冠しております。そんなライカのレンズもこれもねどっちも 4-5万円とかで買えるので、めちゃめちゃ安いライカレンズなんですよ。なのでそういった点でもレンズもそしてボディの色味もライカを再現できる、使えるっていうところになっています。なので個人的には最も安くて最もライカに近いカメラだったんじゃないかなというふうに思っています。まあ、もちろんね今であれば S5-2、S9 でも、ライカモノクロームが使えるので、あとはレンズの方も、L マウントの、ね、ライカのレンズ揃えれば、ライカとして疑似ライカとして使えるというところ同じなんですけども、とはいえやっぱねフルサイズになると、ライカのレンズ非常に高くなりますので、そういった点でも、パナライカと言われるものがあるこのねやっぱマイクロフォーサーズっていうところは、これだけのやっぱね特徴なのかなというふうに思っています。で今ちょっと僕はね手元にこの2本持ってるんですけども、他の、レンズとしてのパナライカのレンズっていうのもいくつかありますので、そういったところでもちゃんとねこう揃えられる、表現ができるっていうところもいいんじゃないかなというふうに思います。そして3点目ですね、手ブレ補正がとにかく強いというところでございます。これもね、初めて超強力なルミックスの手ブレ補正がついたのってこれがね最初だったはずです。今となってはね S5-2 も S5-2X も S9 も全て積んでいる、アップデートでね S5-2 も来たのでそこがすごいね話題になったかなというふうに思うんですが、僕も、とにかくその手ブレ補正を体感してみたいと思って、この G9 Pro 2を買って実際に使ってみて、なんだこれはジンバルいらないやんっていう風に思ったんですね。でそれをね期待してやっぱり S9 も買ってみて、 S9 の映像もやっぱジンバルいらないやんっていうぐらい感動したので、その点やっぱりルミックスの、手ブレ補正というのは非常に強力、多分今ある現存するカメラの中だと手ブレ補正一番効くのはやっぱりルミックスだろうという風に
思います。そんなモリモリな機能たちを今では他のカメラもついてるんですが、一番最初に出してきたのがこの G9 Pro 2だったというところもあって、今でもねその機能たちは十分最強な機能ではありますので、ぜひぜひね引き続き検討していただけるとこれねいいんじゃないかなというふうに思います。いや、でやっぱこうやってね持ってるとね、やっぱここのねグリップの握りの感じとかやっぱ最高なんですよね。いやいいですね。はい、次にですね G9 Pro 2の気になる点っていうところをちょっとお話をしていきたいなというふうに思います。一つ目はですね、お話にもね何度か挙げてるんですけども、フルサイズ機のアップデートによってこの G9 Pro 2特有のメリットっていうのが薄くなってしまったことは一つ挙げられるかなというふうに思います。なのでもちろんこのマイクロフォーサーズであるということ、望遠側が稼げたりとか、こういうね優秀なマイクロフォーサイズ用のレンズが使えるっていうところなどいくつかもちろんあるんですけども、それ以外がね結構ねなくなってしまったかなっていうところですね。直近のアップデートでも S5-2 に大幅な手ブレ補正の改善のアップデートが来たりとか、ライカモノクロームなどのね色味の追加っていうところも来ているので、その点でもやっぱり G9 Pro 2しか持っていなかった優位性っていうところは今はねほとんど失われてしまっているかなというふうに思います。でそしてね、まあ、もちろんねこの後の発売された S9 に関してもフルサイズなのにこうしっかり全部のね機能積んでいるっていうところもあって、 G9 Pro 2の目玉機能っていうところっていうとちょっとね薄れてきてしまったっていうのはあるんですけども、まあ、企業として新しいものに、その時のベストの機能を積んでいくっていうのはやっぱりねすごい大事なことだと思うので、まあ、その点では僕は全く、ネガティブには思ってないんですけども、まあねこの G9 Pro 2だけで見るとちょっと惜しいかなっていうところはあるんじゃないかなというふうに思います。でねちょっと色味のところもライカモノクロームがね他のカメラにも追加されたっていうことがあるので、その点もねちょっとライカに最も近いって言っても他でも使えるじゃんって思うかもしれないんですけども、まあ、そこに関してはねやっぱねマイクロフォーサーズのこのレンズの恩恵っていうところもあるので、まだまだこのマイクロフォーサーズであえてこのねライカとしてこうね使ってみるっていうところも、まあ、優位性としてはまだ全然あるのかなとは思います。2つ目が、軽いには軽いんですけども携帯性には優れてないというところですね。特に個人的には、こちらのファインダーの大きさが非常に大きいなっていうところが携帯性に優れてないなというふうに思う、まあ、特にかさばるなと思う点になっています。でこれ最初にも言ったんですけども S5-2 と同じ、ボディの形になっているので、そういったところも、要因としてはあるのかなというふうに思うんですけれども、ここね相当分厚いのでこうレンズをねこっち側につけても後ろの部分がね結構かさばっていて、例えばこうなんか薄いカメラポーチとかに入れようとするとやっぱどうしても引っかかってしまう、レンズがいくらちっちゃくても結構ね引っかかってしまうってところが個人的にちょっと持ち出しにくいなと思うところでございます。で特に、今言ったこの、ファインダーの部分に関しては S5-2 であれば、冷却ファンがねそこに、内蔵されているっていうところなので、そこのね冷却ファンとしての機能を果たす上で大きくなってしまったっていうのはすごいわかるんですけども、こちらに関してはなんか正直あんまり冷却してる感じもしないかなというふうに思うので、なんかファインダーの部分だけでももうちょっとちっちゃくできたらめちゃめちゃ良かったんじゃないかなというふうに思います。重たいとは思わないんですけども、やっぱちょっとね入れにくいっていうふうに思ってしまいますね。なのでそういった点ではおそらくこうルミックス側としては、多分ねこういうことしないだろうっていうふうに言われてますけども、このね S9 のボディの大きさのマイクロフォーサーズっていうところもやっぱ僕としては結構需要があるんじゃないかなというふうに思ってしまいますね。やっぱなんかマイクロフォーサーズはねリテラシーがっていうところでね話題にちょろっとなってたんですけども、そういった点で踏まえてやっぱね初心者向けのものではないので、こういったね初心者がこうねこれからカメラ始める人がこう買いたくなるようなこの可愛らしいデザインのものでは出さないんじゃないかっていうふうにも言われてますが、まあ S5-2 でそのまま転用して G9 Pro 2作ったのであれば S9 を転用してそのままでもいいからなんかマイクロフォーサーズ用として作ってほしいなっていう風に思ったりします。まあ、今ねちょっと僕の組み合わせがルミックスの S9 とノクトンクラシック 35mm f1.4 っていうねマニュアルフォーカスのレンズをつけてこの携帯性をなんとか持たせてるんですけども、やっぱね普通に 35mm f1.4 とかってやろうとするとやっぱどうしてもでかくなっちゃうのでレンズがこのね S9 のボディと合わないんですけども、マイクロフォーサーズであればこれ 15mm の f1.7 なので換算で 30mm の f1.7 というものになるんですけれども、これがねレンズの大きさほぼ一緒なんですよね。でオートフォーカスもちろん使えますっていうところなので、マイクロフォーサーズであったらめっちゃいいんだけどなって個人的には思ったりする次第でございます。パナソニックさんぜひちょっとね S9 のマイクロフォーサーズ版も僕は価値があると思うのでぜひちょっとやってほしいなというふうに思っております。
ということで、ちょっとまたね話題がいろいろそれちゃったんですけども、じゃあ今後僕は G9 Pro 2これどうするっていう話をちょっとしていこうかなというふうに思います。で、自分としてはマイクロフォーサーズのね恩恵はね、なかなかちょっと受けにくい撮影スタイルなんですよね。どうしてもやっぱこうポートレートを撮ったりとか人を撮るってことが多いので、そうなってくるとやっぱでかいサイズのセンサーを積んでいるフルサイズの方がいろいろとね、まあ、仕事で使うって意味でもやっぱり自由度が高いっていうところがあります。望遠のレンズを多用するようなスタイルの場合ですと、やっぱり、ね、このセンサーサイズがちっちゃいっていうことが非常に生きてくるんですけども、個人的にね望遠側はまあ 70-200mm 使っても200mm がまあやっぱマックスかな。それ以降はなかなか自分の用途として使うことはないかなというふうに思うので、そういった点でもこのセンサーサイズの小ささっていう恩恵をなかなか受けにくい、僕の撮影スタイルではあります。そして、今仕事では使わないような話をしてしまったんですが、仕事で使う場合も例えば S1 とか S5II とかのカメラをこう動画とかでねこう回してたり写真回してたりしてて、それのサブ機として使うのであれば G9 Pro 2めちゃめちゃ優秀だなというふうに思うんですよ。思うんですが、僕の仕事の場合ですとカメラマンとしてね、まあ、他にもいる中で一人として呼んでもらう場合とかにもやっぱりね現場がどうしてもソニーで呼ばれることが多いので、自分自身もマルチカメラとしていくつかのカメラを扱って対応する場合ってなると、やっぱどうしても1機目も2機目もソニーで揃えてしまうっていう方が出番としてやっぱ多いかなっていうところは正直なところです。なのでサブ機として優秀なんだけど、サブ機としてなかなか使う出番も僕としてはないっていうところがちょっと惜しいところですね。なので、元々本来であればこれは、フルサイズの時の、まあ、練習用として僕は買っていたので、まあ、このままね S9 に移行するつもりでおりました。こちらですね。なのでまあこれを売って、S9 だけにするっていうようなところも正直考えてはいたんですけれども、ちょっと僕のこの S9 を使った初日に、データが飛んでしまったってことがあって、まあねこれ僕も、前のところでも明言はしてないんですけども、ボディのせいとも思ってないし、まあ、SD カードのせいともちょっと断言しにくいというところはあるので S9 のせいだというふうには言えないんですけれども、ちょっとね個人として気持ちの問題でちょっとこの S9 を、ずっと使うのはちょっとモヤモヤするところがあるなっていうところなので、逆に S9 ではなくて G9 Pro 2を長く使うのかっていうところは今ちょっとね悩んでいるところでございます。いかんせんね、ちょっと今回の動画で触れてないですが、 G9 Pro 2もしっかりデュアルスロットではあるので、そういった点でもデータ飛びにくいっていうねところも、マイクロフォーサーズなのにデュアルスロットであるっていうところもあるので、そういった点を評価しつつ、ちょっと今どっちを残すのがいいかなというところで、悩んでいるところでございます。これも前の動画でまた言ったんですけども、 S1 の後継機が出た場合は僕は絶対そっちに、行きたいなというふうには思っているので、まあ、S1-2 ないし、S1H-2 みたいな、ね、ものが出たらちょっとそっちに、行くことはまず確定かなというふうに思ってるんですが、まあ、ちょっと今後ねそれが出るまでなのか、どういうふうにちょっと使っていこうかなっていうのは引き続き自分の中で検討していきたいなというふうに思っております。で、まあね今ちょっとマイクロフォーサーズなかなか僕としては使いにくい、使う場面が少ないっていうふうなお話をしたんですけども、こいつ自体はねめちゃめちゃいいです。カメラとして小さいとはね、ちょっと言えないかなというねかさばり方をするんですけれども、レンズも含めて、コンパクトに軽く、運用していきたいっていう方であったりとか、とにかく軽くコンパクトでそれでいて多機能で、安定して使えるっていうところを重要視している方であれば、G9 Pro 2非常におすすめかなというふうに思います。あとはね望遠側、鳥とか動物とかを撮りたいなっていうので、もっとね100、200、300、400ミリぐらいのね、レンズをこう軽々と使えるようなカメラが欲しいってなった場合は、その点もやっぱり、ね、手ブレ補正とかもね非常に強いので、望遠側の撮影にも向いていると思うので、そういった点でもやっぱり、ね、G9 Pro 2めちゃめちゃいいんじゃないかなというふうに思います。なんで、まあ、マイクロフォーサーズでカメラ買うってなったらね、やっぱねこれが今のところやっぱ一番いいんじゃないかなというふうに思います。まあね動画だけってなったらブラマジの BMPCC4K とかねあるかもしれないですけども、写真も動画も非常にバランスが取れていて、どっちもめっちゃ使えるっていう意味ではねいいです。はい、ということでここまでいかがでしたでしょうか。僕がね G9 Pro 2使ってきての、お話をちょっとしてきました。合間にもねちょっと作例入れつつ、しているかなどうかなというところで、今も、ね、流れてるかなどうかなという感じですけれども、G9 Pro 2非常にね完成度の高い、カメラかなというふうに思いますので、ぜひ、今までマイクロフォーサーズ検討したことなかったよっていう方もこの動画をきっかけにちょっと検討していただけたら、またね可能性ぐっと広がるんじゃないかなというふうに思いますし、
し、すでに、ね、マイクロフォーサーズ持っている方もね、あ、なんかそんなに今こう最先端なマイクロフォーサーズあるんだってところもね、古い、カメラをお持ちでしたらね、ちょっと検討していただけるといいんじゃないかなというふうに思います。で、僕みたいにフルサイズを使っている方も、あの、結構やっぱ使い勝手というか、このなんかこんなにちっちゃいのにそんなに明るいのっていうことだったりとか、やっぱ望遠側の使いやすさっていうところも結構ね感動するところあるんじゃないかなと思うので、ぜひねマイクロフォーサーズもちょっと検討に入れてみるとカメラの視野がぐっと広がるんじゃないかなというふうに思います。それではここまでの動画いいなと思っていただけた方はチャンネル登録とそして高評価いただけますと幸いでございます。また SNS もやっておりますのでぜひチェックしてみてください。いやー、やっぱねフルサイズだけがいいっていうわけじゃないんですね。めちゃめちゃ面白いカメラ、特徴的なカメラ、いいカメラたくさんあるなというところで楽しいですね。それではまた次の動画でお会いしましょう。ショマでした。バーイ。